フィギュアの呼吸。今の心境、ライブのすごく楽しみです。明日楽しみ。みんな来てくださるんですか、ライブ。オンライン、オンライン観戦。ね、ひなちょ心配ですね。行きます。お、すごい、みんなにじる方ありがとうございます。おお、おー楽しみ。今大阪向かって、おーマジ？何で？新幹線？ジヒも次世代出てやん。やばいやん。でも紛れれる自信もありますよ、次世代。ナンバット完売したんや、すごい。何バット完売しちゃったら、阪神のバットとかね、おすすめですね。確かに、なんか劇場公演でさえ皆さんからの反応がないのがすごく、なんていうんですか、不思議なんですけど、コンサートでさらに、すごい、ごめんね、めちゃめちゃ洗濯機がこの時間に回すなよって感じですけど、あれ洗濯終わったと思ってたのにな、ごめんなさい。やばいですよね。まあしゃあない、私の配信なんで。私の配信なんでこれはしょうがないです。何の話してましたっけ。そう、ライブで大勢の方の反応がなかったらすごい、それはそれで不安やけど、新鮮な気持ちになるんかな。でもみんななんかマスクしてて、ちょっと目が冷たく感じちゃう時もあるけど、でも絶対マスクの下ではニヤってしてますよね、皆さん。ニヤってしてるって思っときます。なんかその目があったりしたら、そう、笑顔で反応したりとか、こんな感じでしてくれたら嬉しいな。反応が欲しい。ニヤニヤしてます。嬉しい。あ、来ました。ごめんね、耳塞いどいて、みんな。
マスクに笑ってる口書こうか、めっちゃおもろい。いいですねそれ。いいねいいね。そう、私友達のタンプレを買ったんですよ。めっちゃ可愛いから見てほしい。可愛くない？可愛くないですか？これまだ友達には内緒なんですけど、これを買いまして、スヌーピーが好きな友達、ちょっと厚底のね、バリ可愛い、めちゃめちゃ可愛いよなこれ。普通に履けるっていう、ベルシュカで購入しまして、そう、厚さこれめっちゃ可愛い、めちゃめちゃ可愛いです。で自分のも買ったんですよ。自分のはレッスンシューズがちょっと本当にボロボロで、さすがに買わなあかんなと思ったので買いました。じゃじゃん、かわいい、昔から大好きなパワーパフガールズ、じゃん、めっちゃ可愛くない？めちゃめちゃ可愛くない？裏にもこうやって書いてるんです。めっちゃかわいい。これ昔ヒラパーでぬいぐるみの UFO キャッチャーがあって、でパパにお願い取ってって言って3人全部取ってもらいました。そう、これは昔から好きなやつですね。これでも回れるかな、滑り止めすごそう、3匹ビヨーン、かわいい、かわいい、軽い、思ってるより軽い。しもしも、新しい靴の匂いする、そりゃそうか。明日だからリハの時に履いていこうと思ってます。気分も上げないとって感じで。かわいい、パワーパフガールズ、かわいい。私と友達の靴のサイズが同じで、でもこれね、この袋の中に靴2足このまま入って届いたんですよ。だからマジで自分で包装しなあかんなと思って、ちょっと怯えてます。ただいま、ただいま怯えております。これ自分も欲しいぐらい可愛い、めっちゃ厚底やしな、めっちゃええやん、めっちゃええやん、めっちゃいいや、めちゃめちゃいいやないですか。今放送のセンスあるかな、何の音、洗濯機ですね、ちょっと近くでやっておりましてごめんなさいね本当に。そう、私今年初みかんしました。いや今年初ではないか、冬初みかん、みかんってやっぱ美味しいですよね。音じわる止めに行こうかな、もう。あ、そう、ケースを変えました私、 iPhone ケース言ったっけ、言いましたっけ、みかんの白い部分取る、取ります、あ、取らへん、取りません、取らないですね。みかんの
白い部分は美味しいっていうイメージなので取らないです。なんかみかんの白い部分を取っちゃったら私的にみかんではなくなるというか、なんかみかん、ま、でも取る時期もありましたね。栄養あるっぽいですね、あそこ。じゃじゃん、かわいいでしょ。店だっけ。前見たか。このキラキラの部分が かわいいけど、やっぱアイリングが私欲しかった。練習しないと、そろそろ練習しなきゃって思ってます。歌唱力のお話終わったかな。歌唱力、今年が一番緊張しませんでした、正直。アイリングは叫んだ。本当にそうです。アイリングはちょっと叫んですけど、今からそう今からちょっと練習して寝ようかなって思ってます。練習してお風呂入って寝ます。私の最近のルーティーン。めっちゃうまかったです、嬉しい。明日何の曲歌う？何だと思いますか？逆に。鉄砲隊公演でちひたんが選んだ曲を知ってる。選んだ曲か、なんやろうな。高嶺のリンゴ。なんか本当はなんかもっといろいろ言ってたんですけど、全部なくなりましたね、私が言ったやつ。高嶺のリンゴしか覚えてないですね。メンビーの全曲歌いましょう。なんで？コジリン体調大丈夫？コジリン？なんでよ。コジリンね。コジリンなんかあった？でもみんなやっぱコンサートが終わるまでは。顔にリハの時はすごく疲れが出ていました。そう、人間なんでね。今日のモルク楽しそうで疲れなんて感じなかったけど。そうです、楽しい時は楽しいですからね。頑張る時は頑張る、楽しむ時は楽しむ。ニバーサリーブック今読んでます。お、嬉しい。ニバーサリーブックでも窓外数
あ、アニバーサリーブック。映画見たの？見てない。なんのやろ。鬼滅？鬼滅。あ、終わりました。明日アニバーサリーブック買って新幹線乗って大阪行ってライブ見ます。いいですね。いい一日ですね。今日のエモスと出演するの。エモステはですね、あのショルムのイベントで何位まで、あれ5位かな、それぐらいに入らないと出れなかったんですよ。出れないですね。だから7位まで5位まで1週間 NMB したい。 NMB ね、1週間好きなもので埋め尽くされたら幸せですよね。力と謝らないでくださいよ。エモスト、そう、楽しかったですよね。朝のなんか寝坊したりとか寝坊したりとか、朝みんなで早起きしてとかで、もみんな多分眠たい中見てくれてとかね。そう、朝の10時に弱いんですよ私。10時はマジで起きられへんかったな。二度寝にちょうどいい時間ですからね。そう、魔の十字マジで、ほんまに。みんなのとこが面白かった、あれ寝てるって嬉しい。みんなだ優しいよな。千尋マジで優しいなって思いました。感謝感激。楽しむをモットーにしてたんで、その寝坊でさえも楽しんでくれてんなって感じでした。面白かった。推しにいる。アキラ先生にタンプレあげるの。お、なんで？誕生日ですか、アキラ先生。私は生誕ティー買えるかな。ねえ、届くのいつなんでしょう。あのお話し会で来たいなと思ってるんですけど、届くんかな。え、明日アキラ先生の誕生日？マジ？知らんかった。明日？すごいな、なんでみんな知ってる。すごっ。あ、みーきさんも明日誕生日？マジ？なんかね、初めて腕にニキビができたんですよ。なんか
意味わかんないじゃないですか、腕にニキビって。だからみんなに自慢して回ってました。そう、腕にニキビできたの。普通に痛いニキビで。ね、ニキビっていうのか知らないんですけど、なんなんやろこれ。でももう治ったんですけど、余韻がありますね、やっぱ。久しぶりに動いてるチヒ見れて感動してる、泣いてます。なんでやねん。なんでやねん。見せてみ、見せません。それはもう吹き出物。おい。確かに年齢的にね、吹き出物ですよね。うん、ピエンですね。自慢しようと思うセンス素敵。笑った。そうで、ここの肘のとこにもニキビできそうになったから、シュッて潰しました。明日はデコ出しか。デコ出しなん？明日はデコ出しなん？明日ポニーですか？迷ってます。ポニーか、フードかぶってみて。これめちゃめちゃでかいのよ、服で。ワンピースみたい。ミスター・パーカー・ジュニア。みんな明日何時起きするんですか？何時起き？あ、でも平日か、普通に。明日そうやん、平日じゃないですか。有給と、ありがとう。あれどこ行ったっけ。私は明日ちょっと早いです。で、そろそろ寝ないと。
わ、目がかゆいけど。1.3 倍ぐらい可愛く本当ですか。めっちゃ小顔に見える。ほんま、ほんま普段と変わらんけど。眠い時のチヒ、ベビー味が増すよね。うえー、そんなことないです。なくなった、消化だ。明日の見どころ、私です。明日の見どころは私です。いや、でも全員いっぱい練習したので、まあみんながアイドルしてるところを見てほしいですね。今日のモルックとかそういうのじゃないアイドルの私たちを見てほしい。そう、お話し会も今受付中なんで、皆さんぜひお話ししましょう。じゃあ、レイケツンがチヒのこと褒めてたよ。どんな風に？どんな風に？どういう風に？この毛先がお肌に当たって痒くなっちゃう。わあ、バサバサになっちゃった。いいか。ライブの次の日もお話があるもんね。ありますね、楽しみ。明日コンサート行きますね。待ってます。すみません、歌唱力審査員の人に褒められたね。ありがとうございます、嬉しい。ぶっちゃけ眠いですか眠いです。ライブ、お話し会、ドラフト会議、そうですね。そうなんです。ぜひこちらなんかが最高やって。あれかな、アバタも役がもあれやん、あれやろ。引き継ぐ戦隊ごめん、愛せないんだや。そうや、
ね、皆さん明日また会いましょうね。ということで13位ひんちゃんさん、12位ナオキックさん、11位ジェイビさん、10位カイさん、9位ムテキンさん、8位富士さん、7位セツラタンさん、6位なにわのんのおきょうさん、5位シモリンさん、4位クニさんさん、3位シュリンプさん、2位ワンポールさん、1位きなこさん、ありがとうございました。合ってます。またねー。ボンボン。今日は練習してから寝ます。あとお風呂も入ります。明日見に行くのでよろしくね。はい、よろしくね。暗い。ありがとうございました。またね、明日会いましょう。どっちやろう、こっちかな。だねー、おやすみなさい。ウィンクチャレンジ3、2、1、ありがとうございました。バイバイ。